こんにちは、ひなたです。はい、ということで今回はですね、ついにこの日がやってまいりました。なんと、私、ひなた、髪を切ります。ちょっと噛んじゃったということで、今言った通りですちょっとグダグダすぎない？なんかもう嬉しすぎて、なんか本当に前からもうずっとね、ずっと切りたいって言ってたんですよ。で、今回切ることになってめっちゃ嬉しいです。で、どんぐらい切ると思いますか？正解はこんぐらいじゃなくて、こんぐらい切ります。イエーイ、うっそはい、っていう感じで、もうね、早く切りに行きたいので行きたいと思います。それでは、レッツゴー。はい、美容院に着きました。めっちゃ楽しみすぎて、もうちょっとしょっぱなからなんですけど、めっちゃお菓子なっちゃってます。今回はアーティズム東京さんで髪の毛を切ってもらいたいと思います。お願いします。はい、ということで今回はこちら、以前私のヘアメイクを担当してくださったことがある愛さんに今日は髪の毛を切ってもらいたいと思います。お願いします。お願いします。前会った時って結構前でしたよね。うん、結構前超久しぶり久しぶりです。久しぶりです。よろしくお願いします。めっちゃ緊張する。どうしましょう。今日はちょっとバッサリと切りたいんですけど、ボブ、ちょっと肩につくかつかないぐらいに切ってもらいたいです。バッサリだね。はい、結構バッサリ。もう30センチぐらいバッサリだ。そうですね、やば。肩につくかつかないかぐらいの長さにして、はい、まあ、ちょっとそれワンカールうちに入ってるから、はい、それでちょこっと上がるぐらいかな。はい、うん、お願いします。了解しました。前髪は？前髪はちょっと整えてもらいたくて、眉毛の下ぐらい。ああ、はいはいはい、ちょっとここ残して、はいはいはい、感じでお願いします。了解しました。いや、めっちゃ緊張するんだけど。やば、バッサリだからね。ショートカットをしたのは小5だから10歳、4年前。めっちゃ久々だ。本当にやばいですよ。これぐらいは切ります。やば、バッサリ。めっちゃ切る。やばいやばいやばい結構もう実感が湧いてきました。やばい、本当に。そうですね。はい、じゃあ大体この辺ぐらいとか。どうぞ。はい、今から断髪式を行いたいと思います。今までありがとう、お世話になりました。バイバイよし、行きます。やばい、変な感じ。切っちゃった。うわ、気持ち悪い。なんか気持ちいいえ、これ見て、みんな切ったよ。ブラシみたい。え、すごい切っちゃった。やばい。うわ、これだけでも結構短くない？すげえ、やば。うわ、短ない。ここまでだったのに、いつも。もうやば。ちょっと一回ざっくりだけ切ってシャンプーして、で、そこからしっかり切っていきます。はい、こういうのピンク。もう嬉しい、やっと切れたことが嬉しい。もう実感してない。今切ってるだけ。今切れるんだ。だってずっとこの髪型だったから。めっちゃ短い。
待って、すごいザクザク切ってるよ。これよりもうちょっと切るんですよ。もっと切ります。もっと切るそうです。やばい、今時点でもうこんな後ろはすごい、これもっと切ります。すごい目線になると思う。確かに、やば、後ろから見たらパッと見誰ってなるよね、ここまで切ると。うわ短っ。変な感じ、違和感しかない。なんかさ、ちょっと千尋の線じゃなくない？あれ違うわ、タクじゃない？タク、間違えちゃった。これでシャンプーをはいしましょう、はい、シャンプーですって。私美容院にシャンプーしたのとか1回しかない。え、宿毛矯正かけた時しかしてない。はい、今からシャンプーしてもらいます。じゃあシャンプーしてきます。はい、お願いします。ねえ、笑わないでください。シャンプーシーンってなかなか見られるもんないもんね。ちょっと恥ずかしいですね。温度大丈夫？あったかいです。はい、面白い。どんな気分ですか？眠たくなってきた。やっぱプロのシャンプー違います？違います。はい、起こします。ありがとうございます。はい、やばいやばい、見られるの恥ずかしい。結構広いのバレる。すごい短い、違和感がある。やば、なんかなんか面白い。え、なんでこんなバッサリ切ろうと思ったの？なんかすごい楽だし、うん、入店したくて。おお。え、前から切ろうと思ったの？結構前から切りたいなって思ってて、1年ぐらい前からずっと言ってたかも。あ、そんなに？そういえばこの前、はい、不意にテレビつけてたら、はい、あのドラマ見たよ。いや、ありがとうございます。びっくりした。なんかさ、毎週見てるとかじゃなかったから、はい、たまたま。たまたま？たまたま、あれみたいな。すごい。嬉しい。その4話だけ見たんですよ。うん、ああ。見させてもらってて。え、すごいと思って。量がマックスの状態だから、はい、ちょっと今から量を取ってね。はい、一回触っていいですか？いいよ。やばー、どう？すごく短い。でも、でしょうね。
ってみて。やば、だいぶ軽いでしょ。軽い、軽い。うちにこう向いてくる。はい、うわすっげえ。をクールしてうちに入れたら後ろに向く。はい、よし、ありがとうございます。やばめっちゃ嬉しいんだけど。じゃあ後ろ見せます。はい、うわすごい。どうでしょう。めっちゃいい、ありがとうございます。違和感ある？めっちゃある。だ、誰？ありがとうございます。ありがとうございました。イメチェン成功だね。イメチェン成功。もうずっと切りたくて、今回切れてめちゃくちゃ嬉しいです。しかもね、いろんなテクとかも教えてくれて、めちゃくちゃためになりました。アイさん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで皆さんどうですか？念願のね、ボブショートカットできてめちゃくちゃ嬉しいです。はい、ということでこれから私はボブなので、そこのところをよろしくお願いします。はい、ということで最後まで見てくれてありがとうございました。いいと思ったらこれチャンネル登録もよろしくお願いします。ではバイバーイ。ブヒ。ちょっとね、切った髪の毛たちとご対面したいと思います。え、めっちゃある。え、これやばくない？これ多分ね、カメラでは分かりにくいかもしれないんだけど、私がここに立つと頭2個分、頭3個分あります。やば、今までありがとうございました。こんなあったんだね。こんな重いのを毎日持ち歩いてたと。お疲れ様です。バイバイ。以上、ひなたのイメチェン動画でした。